レリウス、魅力のレリウスですね。正岡さん実況できます？できます？明日休みなんでお願いします。申し訳ない。はい、というわけで始まります。カードがね、今ちょっとのじ合いじゃないけども、これもやってるんで使えない魅力さんですけども、柱のレリウス、これが今ワンコンボ中段から下段刺さってバーストターンを取らせたくない。しかしここで前転通って投げからジャンシータッチパンからリジェクト投げ、そのまま投げでしっかりダメージ取っていく。タッチパンからシャカパンから、さあ列戦がしっかり合わせていく。ここから裏回って足キープ、内野まで、しかしまだ前転。さあシャカパンを西ここでトゥースから、しかし下段ちょっと遅れた。タッチピーで差し込んでジャイオク、もう一発ビオラが一本取っていく。さあジャクセスしてるとこにとりあえず突っ込んでシューラーハード固めていく、固めていく。ここでしまう。タッチパン、タッチパン。さあここでしっかりジャコーで足キープから置き攻めは投げ、暴れている。ハートまで大技ついて入れ替わってしまった。ベロリーチョクから2周置いてるところ、スープにはいけない。ジャン A から2ミシに、おっとここでバースト使ったけども、ターンを取っていくのは魅力が。ドアナスいて、ここで固めていく。中段中段崩れない、クラッシュ処理が崩れたところでコンボにはなんとかいけた。置き止めはチュースから、ここでオカンゲージはギリなくなった。そして2位ジャイオクが高い。タッチパンからジャコトルマス、その程度、その程度。さあここでオカン復活、レッセンがしっかり崩す。しかしここで2発目のレッセンが当たってジャイオクまで。もう1回は、はい、そうしましたら、1人、申し訳ない方がいるんで、ウニ君の試合は飛ばします。この間の2回前ぐらいのランバトの決勝の組み合わせやんね。始めましょうか。 The Wheel of Fate is turning. Rebel 1 Action。 さあインナウトライキ変態、変態が証言巻いて、とりあえずあれを削りに行きたいからし、ここでイースカウトは姉をしまって、ジャンニーシー下がって、とりあえずマンコ天才ガンダッシュで今日、おっとここで許された。レッタから天才バースト、ジャンエクダイク、ここでバースト証言巻いて、フォーゴしっかり飛んで逃げる。証言巻いて、おっしょーバビューク来た。変態の変態ムーブ、アシコン置き止め、ヤギシー重ねて、さあボランテ当たったけど撤去、あれでガードしたけども、ここは投げやしっかり受ける。フブキンのところに出てた、素晴らしい。クリオからここでコンボが一旦途切れるが、クラッシュ処理が衝撃 EB 刺さって変態が一本乗っていく。さなぎから蝶へと生まれ変わる姿、これが変態の変態たるゆえん。衝撃で姉を削って、立ち入れ姉を削っていくとこしまっていて、リバーチから裏挟んでレッサーからジャンプで、アニマ裏アニマ
はい、じゃあ真ん中の台はブラストとハルスケ。さあ変態補正切り 2B。 さあそしてしかし挟んだら全然ワンチャン。アルデガード 4D、 トッショー、アルデガード、ここで 2A3 つけろ。今日投げは重ねる、抜けてこうこれ押していく、なんとかワンターン取りたい。こうこれ挟んで今時から 2B で暴れている。ガキは返して絶叫で、テイガー白面、あ、重量級の対決。あ、どれだけ徹底できるかが白面の課題、どれだけ触れるかがテイガーの課題。じゃあダンシーで先に攻撃 2C 近距離戦になった 2D はしっかり止めていく、素晴らしい立ち入り引き寄せる。 4C からコンボをしっかり入れていく。さあループコン、ダンシーで画面端、ダンシーで追い払いていく。スパークチャージか、椿、うわーちょっと遅かった。 4C 刺さるだけ。テイガーは 3C 直撃しても攪拌が取りづらいのがあれですからね。さあここから画面端、 8D がカウンター、しっかりコンボを入れている、素晴らしい。グレン締め、じゃんけんポン、ホタル逃がさない、ジェネでしっかり取っていく。一本選手は正岡さんのテイガー、右が春輔の勝利ですね。あ、次犬ゆりさんとキューさん、犬ゆりさんとクーさん、ゆり犬、うん、キューさんとゆり犬、真ん中の台でお願い。おい中国さん早来い。 2D がヒットしている、スレッジを入れて画面書き込む。4000起き出目、投げ暴れはしっかりビードラで押し置き、殺しきれるかな。うわグレンが出ない、よくあるダンテスが入っている、バスト入っていく。さあバグステ立ち、しっかりしていた、勝ったのは正岡さん。焦った結果サブカーが出てきました、残念。サブカー持ってるっていう時点で甘いよね。はい始まるよ、タシビーから斬新カウンターからメロディーまでフライパン中断。今回プラチナ俺全然よく分かんねえんだけど、ここでミスってサリーから剣は届かず、ロクシーフェイタル、そしてここはやばかった、さすがにバースト。ジャンギシーから2シールだ、2シーと3シーミスあるよね。はい、じゃあ真ん中の台いきましょう。真ん中の台が続きまして、はい、メロディーラビットからドライバー、ココロとソロプレイ、ニャンコ足で挙手、あしこソロプレイさん、ソロプレイさん、すぐいニャンコ削りたい、オーバードライブから確認、ニャンコ確認したかったけども、さあここでビットタイム、ビットビットビット、さあニャンコ使って、ニャンコジャンシー 2A まで。熱い熱い試合が、3Cから、さあここでとりあえず剣まで、こっち目はビーム、ラミさんが潰れてビームが当たって、足めくって
って楽しいメロディーになる。さあここで爆弾から紫になったけどもドラマティック展開、プレゼントダブル、ロクシー置いている、マーミサよりかな、マーミサにざっくりさせたい感じ、すぐい総裁からできるこの男。さあこれもコンボに行ってロクシーバースト、プレゼント強襲で飛び越えていく、いつたちタッチ引っかかって苦しいぐらい、ロクシーつながってつぶくい、さあこれが余裕、そしてミッドで、いつかの勝利。じゃあ続きまして、キエオと内山、キエオ、あ、オートにしよう、さあ第1ミーか6ミーかな、とりあえずワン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 がワンワンしてワンワンワンと置き攻めは勝利警戒、三振。じゃあ真ん中のが焼きましたんで続きましていきましょうか。少年が次のホールのところまで来んかったら失格ということで、じゃあオーカとフィオナ、オーカとフィオナでお願いします。さあここで2ミー立ちからワンマン1球をしっかりワンマンでワンマン6シー届かない、アッション昇竜から6攻めは棒から、ここでガキャン、いいガキャン、さあワンマンしてここでガキャン突っ込んで打ち身が取れなかった、バーストローゼン打ってる、2B、4B、ここで棒で追い返していく、リジェクトだけは投げを先に打ったのはキエオが棒引っかかってずらして、ここでヒンメルからそのまま死んでいく、ヒンメルマジずるいよね。さあここでワンワンしているところで棒でなんとかワンワンを止めたい、さあゲーダン引っかかって結構減る、お攻めは勝利警戒から、ここで引っかかったけどもここ盛り上げない、ドアだってしっかりボートの面行け、勝利からお攻め、ここからゲーダン固めていく、中段しっかり立っていく、しかし棒が端から逃げられない、ここでガキャン、ボアだって体は入れ替わったわ、ガキャンしてターンを取らせたくない、ローゼン、ダウン取って家重ねてクラッシュトリガーしっかりバリガー、ゲラン引っかかったけども金メル、トラバースト、ここで突っ込み、しっかり除去して、デンジャー、これはやばい、しかしここで入ったところにバースト、ここは勝負をかけていく、当然でしょう、キエオがそのまま取っていく、キエオ、ウニ、ウニ、変態。だってハテナついてるじゃん。さあこのウニ君最近ね、なかなかいい伸びしろを見せている、さっき俺もちょっと危うくやられそうだった、てかやられそうや。さあここでガンダッシュ 2B、 変態が粘着していく、まさに変態。さあしかし寄らせない、寄らせない、変態さんあっち行ってください、近寄らないでください、しかし変態はとやってくる、どこからともなくやってくる変態。さあ変態を追いかけして、どうしよう変態、まさに変態な動き、差し重ねてここで変態列強、
さあキャバリエ、さあここでしっかり天体らしからのしっかりした動き、これはさなぎから超へと変態を隠したということ。そして 2B、 おいバカって言ってる変態、変態の雄たけびが投げが通って、これはいけるのか、いけるっぽい、あーいけない、とりあえず勝利出しとったらよかったけども、まあ結果オーライ。一本取っていくのはウギ、さあ変態投げ、普通の投げやけども変態投げ、さあ 2B から 6B、 イジェクト投げが普通に通った、あそこ刻んで、さあ全然通って体が入れ替わる、しかしバビューで無理やり変態チェンジ、メタモルフォーゼ的な変態。さあここでバーストして逃がさない、しかし逃げる、入れ替わって 6C2D、 これはちょっと足りる、そのままいって、変態が取り返していく、さあここでスパイク打って変態ダッシュ、ダッシュダッシュ、ゲージはないから年を出せないよ、バースボー、変態逃がさない、変態が粘着、やめてやめてダッシュ、さあプレゼントカールさして投げ通す、しかしそこまで見て、さあ変態に立ち向かっていく勇気が功を奏して、変態の体力はあと3分の1、しかしここで変態が粘着していく、何か出ていた、ダッシュ B から突勝で小手入りの投げが通る、お互いダッシュして 2B 絶叫、さあ 2B、 あクラッシュ取りがそのまま当たって投げ、さあ変態補正切り何かが出ていた、変態が勝利、おっと伊吹が勝利、やりよる、ちょっとびっくりですけど、どうなるかな。さあ実況していきます。 Q3 のアズライル対静かなるドン正岡のテイガー、開幕でフェイダルをもらうというこの対戦、さあしっかりコンボやって開幕から5戦取っていく、素晴らしい、しかし 6C 入れ替わりにもう1回フェイダルもあって、さあ追い詰められていく、画面判定、さあ暴れ潰しをやってザーピットを使ってコンボをつないでいく、ほぼ4戦、さあ後半で暴れてとりあえず重力入れ込んで、さあ A ドラが空中にいたバーストを吐いて捕まり、さあ下段が通って、これはさすがに無理、ブラックホーススティンガー、1本目は K さん、さあ第2ラウンド、とりあえずジャンシーで迎撃、ダニーシーで通っていく、さあ下段で触られて粘着していく、とりあえず上段弱点をつけてテイガーも磁力をつけていく、グローラーで距離離し地球に離し、ここで触って、さあここでキャンセルオーバードライブ、しかしちょっと遅れたガードが間に合う、さあ下段の弱点もついた、集団ヒット確認からのブラックホームスティンガー、まあ、確認してたか、怪しいでしょ、さあテイガー側の体力はもうない、バーストを吐かざるを得ない、西に使って、さあ突っ込んできたところをバックステレスかし磁力をつけてテイガーのターン、受け身を買ってもう一回画面端、スレッジャー真面目、ラージまでは入らない、さあバースト吐いてゲージはたっぷりある、
あ、上にこれなんか引っかかってた。取り返して正岡さん、さあ真ん中の台でフォールさんの勝利です。おめでとうございます。次の試合ですね、心さんと KO さんお願いします。心さんと KO さんお願いします。心さん KO さんお願いします。さあで Q さんが追い詰められている。画面端クローラーで距離を離す。ゲージはまあ表情あるが、クラッシュトリガーを使ったコンボ、これは伸びるぞ。騎士が参加に不利です。突っ込んできたところにゴービーバースト、できたない花火でした。勝ったのは静かなるドン。10段、お前も10段だ。